本の3種目目平行棒、今日も大勢のお客さんが詰めかけております。カナダモントリオールのベルドローム。続いて5人目の演技は山脇教授です。その平行棒でも難しい技を入れております山脇。自分のひねりですね。はい、 D 難度です。これがちょっとあの独創性の範囲に入ってますね、はい。車輪からのひねり、そして中盤で梶山さんがおっしゃいました、あれは日本式宙返りからの直接の腕肘、腕肘になるわけですね、はい。 D 難度が2つ入っておりました山脇教授です。そうしますと得点は伸びそうですか。そうですね、はい、まあ、出来はかなり良かったんじゃないかと思います。はい、スロービデオです。最後のところですね、はい。足は綺麗に閉じてるんじゃないですかね。はい、そしてこれが正面からのスロービデオです。この倒立がちょっと危なかったですけど、ね、まあ、うまくごまかしてるんじゃないかと思います。はい、足は閉じてるんですね。そうですね、はい、得点は 9.65 です。 9.65